よいしょ。
いっつもこぼしちゃう。美味しい。やっと本日の一杯飲めます。お疲れ様です。チーズがね大好きなんでね、もうたっぷり追いチーズしちゃいます。よいしょ。薪ストーブがちょっと火がだんだん大きくなってきたので、ここにちょっとピザが入りました。楽しみ。この椅子はバクの椅子です。で、これはですね、背もたれが3段階にわたって倒れるんですね。リクライニングチェアで、これはいいなと思って1年半ぐらい前に買ったんですけど、まず最初この状態、これが普通の状態で、1段下げるとこれぐらいで、3段階がこんな感じ、結構こうやってもう1個ね踏み台みたいなの持ってきて、こうあった。こうすればね、足上げてこうやってゆっくりできますよね。これいいですよね。ちょっとね持ち運ぶには若干重いんですけど、でもこうやって広々とテントを使える時とかはね、これを持ってきますね。ちょっとコンパクトにしたい時はコールマンの椅子使ってるんですけど、あとね枕ついてるのがいい。これ枕付きってのがなかなかいいですよ。眠い。ちょっとお昼寝したくなってきたな。オリーブタバスコ忘れてきた。がっかり。このまま切れるんでね、すいません。
うんうん、美味しい。ね、400度か。高いな。タバスコ欲しい。それだ。バカタレ。パンチが欲しい。綺麗な青空。